はよひなた、まだ5時だぞ。ちょっと早いよ。しょうがないな。遊びたいな。わかるよ。構ってあげよう。昨日早く寝たからね。遊ぼっか。だいぶ涼しくなってきたしね。いらっしゃい。今日また違った声を出すね。かわいい。嬉しいね、今日も。あったかい。何する？いいよ、それでも。毛玉。どうした？くつろぎ出した。おう。どうした？ちょっと不満そうだぞ。はいはい。おう、ごめん。落ち着いた？なんだ？しびれを切らしたか。おお、近い。はい。
ちもこんぐらい素直だといいんだけどね。ね、ひなた。アリスさんはどこ行った？おう、あったかい。よし、ご飯にしよっか。行くぞ。はい。行くよ。アリスさんだよ。おはようございます。アリスさん。今日も美人さんですよ。ひなた待て。待て。待て。待つ気ねえな、お前。待て。我慢できないやつね。おう。アリスさんが取らないよ。おう。今日もよろしく。おう、ひなたもよろしく。はーい。よし、遊ぼう。ただいま。なんや。ただいま、アリスさん。おう、かわいいかわいい。おう。ご機嫌いかがですか？バイケが待ってるのに。なった。なったもただいま。ほれほれ。おう、なんだ。アリスさん、それはカレーだよ。はーい、ちょっと待って。なったー。はい。はい。入ってるし。何の音だろう。爆弾？爆弾か？誰だタオル落としたの？ほんと。上げても上げても落とすよな。お前か。お前だな。いや、今日はゆっくりしようね。何の音だ？おうおう。妹さん、でっかい尻尾が邪魔です。